どうも、ボヒケンです。本日は金曜日、作業を始める前にですね、今日ちまちょんが1日入院なので病院に行こうか、ちまにょんね、はい、1日入院よ、ちまちょん。どうする？抱っこする？はい、ただいま帰ってまいりました。病院、犬病院すげえ混んでたな。さて、朝のコーヒーを飲んだらやりますか、今日もね。はい、ローターとキャップが到着しました。送料で7500いくらだった。よし、ちょっと置こう。よいしょ。そうなんですよ。映ってんのかな。映ってるな。これはね、もともと今のエンジンにくっついてたデスビなんですよ。で、こっちは予備のエンジンから引っこ抜いたやつ。こっちの方が綺麗だったもんで、こっちを使おうっていう思ってやったんですけど、どうする、まあ、とりあえずこれでもう一回康介社長に教わったちょっとデスビチェック、もう一回これでちょっとやってみます。どうもイグナイターだと火花が飛ぶのが確認できないっていう感じのことを教えてもらって、だこっちも生きてるかどうかわかんないけど、コンデンサーが死んでても火花は飛ぶらしいので、ちょっとそれでちょっと配線を作って、これじゃなくてこっちで試してみます。では組み替えて配線をちょっとやったので、よし、やってみよう。だかうんともすんとも言わねえぞ。繋がってるよね、繋がってるよね。ちょっとスターター昨日動きませんでしたよね。動くんすよ。固着してたのかな。動いたね。固着してたのだけかな。でも昨日動かなかったよな。ちょっとこれは後で組んでよ、組んでこっちでやってみよう。こっちや、よいしょ、あ、よいしょ、重いで、いって、はい、はいはいはい、ちまにょん、ただいま、ドーン。すっかり歩けなくなったね。よし、あ、録画になった。今ちまちょんを迎えに行ってきました。ちまちゃん、ちょっと待ってて、父ちゃんもう少しやってくるからね。さてさて、デスビの方なんですが、やはり何しても電気が来なくてですね。でも圭介社長さんから自分の方でもやってみて飛んだって言うんだけど、ちょっとこれを回す速度がやっぱあれなのかな。くるくるやんなきゃダメだ。まあどの道、そうなんですよね、これがこのエンジンにくっついてた鉄尾なんですよね。で、よいしょ、イグナイターを組み込んだのは予備のエンジンから引っこ抜いたやつ。でも多分同じ鉄尾だとは思うんですが、念のため
まあ、これでキャップとローター、これは違いますけど、キャップとローターも全部新品になったので、元々のデスビの方にイグナイターをもう一回組み込んで、こっちを使おうかなってもうね思います。よいしょ。一緒だと思うんだよな、一緒だと思うんだ多分ねえ、多分一緒だと思うんだけど、元々のやつに戻しましょう。それではデスビを刺しましょう。よいしょ。ん？映ってる？あ、ちょっと待って、オーリング入れよう。はずはないよ。気持ち入るはずだよ。なぜだ？まあいいよ、かけてみよう。ふざけんなよ。ふざけんなよって話ですよ。じゃあもう積み替えじゃないですか。まあまあ。エンジン生きてるって言ってましたよ、前の車屋さん。まあまあだけどダメだもんね、あのエンジン持ってきたんでしょ、だけど。そういうことですよね。要は。そういうことでしょ。そういうことですよね。そういうことだよ。要は。いや、なんか今嬉しかったのか。嬉しかったっす。いや。嬉しかったよ、俺も。まあんで。やっとか。だけどエンジンダメですよ。だけど死んでますよ、エンジン。思ってたけどな、俺は最初から。あんな綺麗なのに。今日来ただけでちょっとずつ姉ちゃんに悪いけど、本当にダメだと思ってた。言ってましたね。一生懸命やってるからかわいそうだって思ってマジか、回んないっすよ、もうフライホイール。一発で分かりましたね、うん、だからやっぱりローターとあれ変えたわけだよ。これで1の1が今俺が多分出したんじゃん。正義の位置を出したから、うん、だと思うんだよな。あの火花でもかかるんですね。かかったってな。俺弱いかなと思ったんだけど、でも実際弱いですもんね、うん、ちょっと回してみます、うん、回してみます。大丈夫かな。ちょっと待って、はい、怖えな音が。この辺でどうぞ。回しまーす、はい、止まっちゃう。はい、止まっちゃう。いや、止まんないですよ。でもそのまま取ってあげればいい。もうちゃんと降りてる。あんたの音で作る前やって。いや、本人分からずに言わねえよ、俺。ダメですよね。ダメだな。ダメですね。エンジンの中ですね。うん、ダメですね。すげえ音。僕昔乗ってたキャディと似てるような。
ダメですね、これは。何やっても多分ダメですね、中がダメですね、バラさなきゃダメですね。ダメですね、っていうか、エンジン変えなきゃダメですね。飲み行きますか。うん、ほんとこんだけやってこるな、うん、先ほど師匠がお帰りになられまして、動くには動きました。まあ原因はやっぱりあのデスビのキャップとローター変えたらまあかかるようになったんで、その辺でしたね。でそれはいいんだけど、かかったはいいけどね、さっきの音ね、中身いっちゃってますよね。うんうん、だもんで、こっから先どうするか、まあ、このエンジンはとりあえずどかすなりオーバーホールするなりしなきゃ使えないので、下ろすしかないんですよ。で、あそこに予備でついてるエンジン、うん、あれを積んでみてどうかって話ですけど、あっちも別ね、正直 100% 信用はできないですよね。もう一つ残ってるのは、もうこの際だから V に変えちゃう。でもそのためには予算がないと。ああ予算もねえ、時間もねえってか。何より心が折れそう。